今年は7月15日が海の日です。滋賀県には海はありませんが、皆さんにとって海とはどんな存在なんでしょうか。草津水産祭りの会場で聞きました。あなたにとっての海とは？キャンプです。子供の頃行ったキャンプで、まあ子供たちにも同じように連れて行ってあげたいなっていうのがあります。ボートで遊んだ。家族で毎年行ってるので今年も行きたいです。自然の宝庫だと思います。やっぱサンゴ礁とか、サンゴ礁とか今少なくなってるし、大事にしていきたいし、自然がいっぱいあるんでこれにしました。生き物の住処、表彰式を行いたいと思います。生き物が好きだから、皆様も宿狩りとかいっぱいいるからです。ぜひですね、この本部前でお魚、魚釣りを参加して、ぜひですね、本部前。私は日本海で貝釣りとヒラマサ釣りが趣味です。舞鶴から船で出ます。1年に 4,5 回行けるんですけれど、海が荒れると船が出ないので予約するのに大変です。で、琵琶湖はね、私はあの滋賀県の琵琶湖水産課にあのエントリーしまして、外来魚駆除で毎年300キロ駆除してます。琵琶湖が海の代わりだというこちらの女性は、私たちの命食べていくのに、もう漁業者として私ら10億売れとついて、いまだにね、こうしてずっと漁師してんよ。ここもう43年なのに勤めて、長いこと続くようにお願いします。琵琶湖を汚さないようにしてください。命の源だと思います。あんまりないんですけど、やっぱり琵琶湖に行くことが多くて、海はなかなかないんですけれども、まあ、よく考えてみると、水は全部海に行きますし、またそこから命が生まれて、私たち恩恵被ってると思うので、やっぱり命の元だと思います。で、魚です。人間は、海の魚を食べな、まあ、栄養とかが取れないので、まあ、海と魚だと思います。魚も食べたいし、遊びにも行きたいです。海には楽しいことや魅力がいっぱい。私たちのかけがえのない海をもっと知り、大切にしていきたいですね。海と日本プロジェクト in 滋賀県は、日本財団が推進する海と日本プロジェクトの取り組みの一環として行っています。